ただきます。到着しました。大雨です。よいしょ。ここです。行きます。映ってるかな、ちゃんと。おはようございます。鈴鹿ポイントゲッターズ背番号18番の佐藤和真です。僕は働きながら、J リーグを目指しているサッカー選手です。今日はですね、JFL ではありません、天皇杯の三重県予選の準決勝、四日市大との試合になります。天皇杯は勝っていけば、ヴィッセル神戸と当たるというトーナメントになっているんですけど、まずはその三重県予選ということで、やっぱりこう僕らがジャイアントキリングを起こしたろうと思っているようにですね、大学生の子たちもなんとか、こういう大会で J と挑戦するまで、サプライズを起こしてやろうという気持ちで来ると思いますので、そういったところを受けて立たないように挑戦していきたいなと思います。で、僕たち自身もやっぱりこの天皇杯ってすごく重要で、調子がいいチームも、こういうところで足元を救われると、その後ズルズルと行くっていうあのチームの流れっていうのもありますので、あの本当に大事に集中していきたいなと思います。じゃあ行ってきます。おはよう。おはよう。隠して画面。おはよう。まあちゃん、今日ロッカーここです。そうだよ。今日ハードです。お疲れ様です。お疲れ。美味しい。リキ、お疲れ。ナイスキーパー。お疲れ。マスクしてない。大丈夫やで、ご飯食べてるか。カラートの宿、ちゃんとご飯食べて。普通にさ、食べ物食べながら喋るのやめてよ。食べ物喋るのやめてよ。お疲れ。どういうこと。バスガラガラやな。みんなどこ行ったん。なんで俺お疲れ様言われないの。あ、お疲れ様です。ありがとうございます。
狙ってる。お疲れ様でした。いやー、良くなかった。良くなかったです。でも、チームとしては、2対0で勝利することができました。はい。まあ、J リーグの対戦相手は、ヴィッセル神戸が待ち構えていますので、それに向けての一歩を踏み出すことができました。なんとか。と、まあ、そこまでの道のりは、結構長くて、今、伊勢島とビアティンが試合しているので、それの勝った方と決勝を戦う。で、それに勝てば本戦に。で、本戦で愛知県代表と試合をするので、それに勝てばヴィッセルへの挑戦権。まあ、一歩一歩先は長いので、まずその一歩を踏み出すことができました。で、試合に関しては、前節、大阪戦に敗れてしまった後なので、まあ、勝利したことは本当に次につながったなと思いますし、選手たちも結構、チャンスを与えられた選手がいてたので、次の高知戦に入っていくぞっていう気持ちの入った試合だと思います。ただ僕は良くなかったです。良くなかった。もう素直に反省して、この後映像見て振り返りたいなと思うんですけど。はい。ただそういった意味でも、チーム全体で勝利することができたのは次につながるかなと思います。はい。で、今日はお家に、家族帰ってきてるので、ちょっとお家帰ってゆっくりほっこりしたいなと思います。はいって言わん人から生まれた。でも、メグ、あ、そうか。パパはあれやもんな。メグのバーバにはさ、はい、はいって言うもんな。そんなとこ見てんの？はい、見えへん。そうやで。はい、はいって言ってない方のバーバから生まれてきます。はい、見えた、パパ。いや、うるさいな、お前さっきから。OK。何するっつってお家出てきたんやったっけ？サッカー。サッカーするって言ってお家出てきたんやんか。パパからちょっとお話あんねんけどさ。パパな、ママの誕生日にケーキ買うの忘れててんやんか。だから、今日はサッカーじゃなくて買いに行ってもいい？それ一緒にサプライズ手伝ってくれる？よっしゃ。じゃあキックちょっとなくなるけどいい？キックなしでもいい？今からすぐケーキ買いに行かへんかったら時間間に合えへん。すぐすぐ。じゃあすぐケーキ行ってもいい？よし行きましょう。というわけで、ママとケータイ帰ってきたんですけど、なんかちょっとママ機嫌悪いなと思ったら、誕生日のケーキ買ってないこと怒ってるんちゃうかなと思うんで、でもここはケイと一緒にケーキを買いに行きたいと思います。じゃあ行きましょう。はい、パパ、それ取れてんの？うん、取れてるよ。はい、頼むわ。ケイ、どうやった？ちゃんと買えた？うん。何買った？ケイ。とりあえずママの、ケーキ買いました。でもこの後大事なことは内緒にできる？はい、待っててくれた？え？どうしたん？はい、僕たちでーす。はい、行くでーす。じゃあ、眠たい姉さんも手を合わせて。手を合わせましょう。はい、いただきます。はい、いただきます。何か。どういうことですか？あのさ、パパの耳、ずっとパパの耳がないって言って、パパのエアポッツがないって。パパの耳のやつがない。あのケーキがなくてですか？違う違うって。違う。ケーキじゃないよ。歌って。 Happy birthday to you. Happy birthday to you.
はい、チーズ。これはきっと YouTube のために買ってきたやつ。OK、サプライズ大成功ですけれども。ママに内緒やってんな。それ言ったらさ、大丈夫、内緒してたかなって。